よし、続きからじゃの。あのね、なんだっけ、そう、回復アイテム買おうとコンビニ寄ろうとしたんだけど、普通にイベントだったんで。おう、ちょっと待て。録画回してます。もう、やっぱりキリュちゃんやったんか。ゴロちゃん、マジマの兄さん、ご無沙汰してます。この度、出所してまいりました。お前がそろそろ出てくるらしいと聞いてな。こうしてここで張っとってんや。ご本人が。やっぱり俺の勘に狂いはなかったわ。どうして俺を。なーにアホなこと抜かしとんねん。約束したやないか。お前を四六時中見張るってな。言ってましたね。ああ、そういえばそんなこともありましたね。それやというのに、お前と来たら殺しなんぞで10年も無所に入るよって。しゃあないから、俺もお前を追って無所に入ったろかと思ってくれ。あぶね、水飲んでたよ。まあええわ。ほな早速俺と喧嘩しようか。筋って何よ。そう来るんじゃねえかと思ってましたが、悪いが、兄さんとここで喧嘩をする理由がない。筋の通らない喧嘩はしないと前にも言ったはずです。理由ならある。お、何。昔のお前やったら、さっきみたいに簡単に背後を取られることもなかったはずや。もし俺がその気やったら、お前は死んでた。真面目五郎モードだわ。ご忠告痛み入るが、それがあんたと喧嘩する理由とどうつながるんだ。今のカムロ町はそんくらい危険ちゅうで、平和ボケした方がのんきにぶらつく場所やない。せやから今のお前にこのカムロ町に足を踏み入れる資格があるかどうか、俺が試したる言うと。もしかして桐生さん、今の桐生さん、カムロ町の OL より弱い。平和ボケしたアホだと。もうそれちゃうちゅんやったら、ガタガタ言うとらんで、力で証明してみせるや。いいだろう、ならばその挑戦受けて立つ。さすがに OL よりは強いっすよ。登場会条件、島の組、内間島組、組長間島五郎。よし、やるぜ。ちなみに負けイベなんすけどね、全勝します。強すぎ。てめえ、これ痛すぎ。参りました。 OL より弱いです。思うように動かない。刑務所でトレーニングとかしないのかな。これで分かったやろ、自分がこの10年でどんだけ鈍ってしもうた。あ、まあ喧嘩はしねえや。馬力もない、テクニックもない、どこにでもおる勤め明けのしがないチンピラ。それが今のお前や。俺今そないな弱さで生き残れるほど今のカムロ町はあまないで。俺今桐生さんに合わせて揺れてるわ。くそ。せやけど変わっとらんもんが一つだけある。その目や。何。お前の目はまだ
光を失うとらん。ちっちゃい絵がついてる。お前は必ず昔のように、いや昔以上にごっつい男になれる器や。兄さん、ええか、お前がこの街を歩く限り俺はいつでもどこでもお前を見張っとる。突然喧嘩売られて死にたなかったら、死ぬ気で昔のお前を、堂島の竜を取り戻してみるや。分かった、俺もこのままじゃ終われねえ。あんたを踏み台にして必ず這い上がってみせよう。ほな期待しとるで、キリュウちゃん。ゴロウちゃん。おお、能力強化について。習慣されていた10年の間にキリュウは多くの技を失ってしまいました。しかしその技の数々はポーズメニューの能力強化で経験値を使用して取り戻すことができます。経験値はバトルで敵を倒す以外にも飲食店で食事をしたりサブストーリーをクリアしたりすることで得ることができます。堂島の竜スタイルの強化について。キリュウを伝説の男たらしめる堂島の竜スタイルの技だけは経験値を使用してパラッパッ経験値を使用しても取り戻すことはできません。その代わり街の至るところで襲いかかってくる真島五郎との戦いを繰り返し、因縁を深めることで徐々に技を取り戻すことができるようになります。 いつどこで真島とバトルになっても返り討ちにできるよう、普段から回復アイテムや武具の準備をしておきましょう。これ結構大事なんだよな。おい、お兄さん、あーてめえ、キャッチは違法ですよ。あ、でもこの時代だったら違法じゃねえか。うん、とりあえず買い物しようぜ。あ、15万円持ってんだ俺。じゃああれじゃね、なんか適当にな、とんかつとんかつとんかつ、こちらを温めますか。え、お、ん、弁当のことか。ああ、そうだな。ごめん、ガチで知らんかったわ。そうか、ほな早速頼むで。え、何に、兄さん、ちょうど退屈して体が冷えとったところや。キリュウちゃんと喧嘩したら最高にヒートアップできるの。寒いだけなら他渡ってくれ。別に俺と喧嘩しなくてもいいだろうが。あ、あ、ええー、まあ俺を温める言うたんはお前やろか。早打ちにしてくれや。なるほど。あ、いや、さっきのはそういう意味で言ったんじゃない。普通にカウンターおるのなんなん。あれ、店員さんは男が一度言ったことを引っ込めるんちゅうんか。それは筋が通らへんのやないか、の、へりくつおじさん。しょうがねえな。言っておくが、やけどする程度じゃすまねえぜ。望むところや。ほな、覚悟しや、キリュウちゃんよ。さっす。んー、てれん、てれん、てれん。さすがに店の中でやるっていうノーモラルたちではなかったわ。え、けど勝てるかな。いや、だ、能力強化しましょうか。経験値がどんぐらいあんだ。今、2か。2でいける限界。ガードが成功するとヒートゲージが溜まる。手負いの状態になる。手負いの状態はあんま強い気がせんな。他なんかあっからな。挑発を行うとヒートゲージ。ヒート状態になると防御力。あー、まあここぐらい上げとくか。上げれるだけ。普通に今戦闘あると思んなかったから。勝てるかな。まあ定石って考えたら敵の行動の隙を見て、攻撃を叩き込むのが定石なんでしょうけど。あ、でもいけるな結構。おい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 、あ、いけるわこれ。結構ちゃんといける。やべ、あぶねえ。さっきのやつあれなんだよな、極みなんとかまだ覚えてないから対策できないんだよな。やっぱり冬はキリュウちゃんに限るの。おかげでポッカポカに温まったわ。暑すぎてオーバーヒート寸前や。そうだい、このホテルしばらく冷めへんかもしれん。どっかで冷ましてこな、また喧嘩できへんわ。よかったね、どこにいても油断できないな。しっかり準備はしておかねえと。弁当温め損なったな。ドロップキック竜を取得しました。現時点ではこれ以上マジマとの因縁を深めることができません。メインストーリーを進めたり特定のサブストーリーをクリアしたりすることで次のイベントが発生するようになります。メインストーリー進めましょう。そう、情報や、おい、あんた
チンピラの阿部。関係ねえ面だが何してんだ。いや歩いてるだけです。お前に関係ないだろ。あるんだよそれが。はあ。おっさんさ、どう見ても普通じゃねえよな。いや肩です。何探り入れに来たんだ。うん、俺は肩じゃ。田村ってやつを探してんだ。別に俺は関係ねえ。スターダストって店を探してんだ。何探りに来た。まあ、田村もなんだけど、スターダスト探してますね。はい。スターダストって店を探してんだ。スターダスト？ホストクラブか何かの名前か？はい。さあねえ。まあ、情報屋なら知ってんじゃねえのか？そうか。じゃあ、用はない。じゃあな。ちょっと待てよ、おっさん。んだよ。なんでそんな店探してんだよ。普通に遊びに行くんだよ。すまさ、怪しいね。ホストクラブから遊びに行ったらいいだろうがよ。貸してもらうぜ。嫌だと言ったら。じゃあ仕方ねえな。ちょっと痛い目にやってもらうぜ。理不尽な戦闘。町のチンピラ阿部。肩書きなんだよこの木。町のチンピラの阿部くん。あれ なかなかやるね。阿部くん。町のチンピラの阿部くん。おいその程度かてめえ。おなかなかやるな。よいしょ。ういよいしょ。なかなかの手慣れのものと見ましたが、バイバイ。雑魚じゃねえか。まいった。あんた何者なんだ。だから肩着です。知らない方が身のため。何言ってんだよお前。お前の方こそ何やってんだ。俺はこの辺の仕切りやってる親分さんから見張り頼まれてんだよ。親分さん、今日は殺人事件もあったし、怪しい奴がいたら片っ端から声かけろって。そうなのか。まあいい。ならお前この辺の情報屋の一人や二人知ってんだろ。ええ、まあ今この辺で有名な奴は青木って記者だよ。出世したんだ。劇場前の広場に今日もいた。わかった。お前も下手な真似すんじゃねえぞ。本当だよ。はい。いや何のための出会い。あ、マスクレモンだ。あ、これあれだ、ゼロの時と一緒だわ。8000円。本日に限り8000円なんだよな、マスクレモン。ずっとそうじゃん。俺もゼロの時あったね。ボルケイノ。あれこんなんだっけ。もうちょっと違ったかもしんねえな、もしかしたら。あ、なんか光ってる。おい、そこのお前。何かある。太平通りコインロッカーの鍵。あー、コインロッカーの鍵か。アイテムが手に入るんだよ、宝箱みたいな。あー、はいはいはい。町のチンピラがよ。こんにちは、カムロ町。カムロ長官がすごいわ。よいしょ。挨拶の代わりが喧嘩だからな。こんにちはの代わりが死ねだからな。しかもちゃんとガードする。よいしょ。よいしょよいしょ。なかなか骨があるな、通常戦闘でも。よいしょ。終わり。あ、大変だ、大変だよ。よし、お話聞くんすよ。おい、お前青木か。ん、もう覚えてんの。一回しか会ってないのに。そうだ。あ、まあそうか、人殺ししたらそりゃ覚えるか。実は久しぶりに町に帰ってきてな。
お勤めご苦労様でした。10年長かったですね。お前、俺が無所に入ったの知ってた？さすがに知ってるだろ。そりゃ当時この町にいた奴らは全員知ってますよ。堂島の竜が親殺したってね。もともと有名だったんだ。その噂で持ちきりでしたよ。そうだったのか。ところで田村の奴はどこに行っちまったんだ？いや、田村さんなら、あら、5年前にお亡くなりになりましたよ。え？田村さん、10年前のあの日から桐生さんの事件を追い続けてたんです。絶対に桐生さんは親を殺すような人じゃないって。記者でもないのに強引な聞き込みとか繰り返してました。まあ情報を扱う者にとっちゃ当然でかいネタだったんですが、ちょっと田村さんは普通じゃなかったですね。それで5年前突然田村さんが町から消えたんです。そして1週間後、海からコンクリート詰めにされた遺体が上がった。多分知りすぎたんでしょう。そんなことが。ええ、俺も田村さんにはこの町のネタを多くもらっていたし、数年間はよく一緒に行動してたんで恩があったんです。それで田村さんの代わりにこの町のネタを集めてやろうって思いましてね。なるほど。今じゃこうして記者兼情報屋になってるってわけです。で、桐生さん、何か情報が欲しいんじゃないですか？スターダストについて。スターダスト？ああ、天下一通りのホストクラブのことですよ。ホストクラブ？ええ、10年前じゃ天下一通りにホストクラブなんてなかったでしょうが、今じゃ裏通りから表通りに進出してきてるんですよ。中でもスターダストは一番人気があるホストクラブなんじゃないですかね。そうなんだ。桐生さんが10年前に通ってたセレナのちょうど向かい側くらいに店はありますよ。行けばすぐに分かります。なるほど。他に聞きたいことはありますか？じゃあセレナについて。セレナってまだあるのか？セレナですか？ありますよ。10年前と変わらない。じゃあちょっと会いに行こうよ、ママに。今日は営業してませんね。あ、ママのレーナはまだいるのか？ええ、ご健在ですよ。よかった。今じゃ馴染みの客が来る時だけ店開けてるみたいです。あ、趣味的な。私も一度だけ田村さんに連れられて飲みに行かせてもらったんですが、いい店ですね。最近この街じゃ珍しくゆっくり酒が楽しめる店ですね。そういえばさっき仕入れの業者が出入りしてたんで、明日は営業するのかもしれません。時間があったら行ってみたらどうですか？はい。他に聞きたいことはありますか？じゃあ中道通りについて。中道通りで、なんか殺人事件があったみたいな言ってたよな。あの騒ぎですか？あのちゃん？正確な情報は分かりませんが、そっちじゃないよね。登場会の幹部クラスが中道通りのビルの一室で殺されたらしいです。幹部？ええ、警察もあれだけ来るってことは相当な大物でしょうね。はあ。ぶっちゃけ10年前の事件を思い出しますよ。そうだな。堂島さんが死んだ時もあんな感じでしたからね。誰が殺したんだ？いや、まだそこまでは。でも話によりゃ内部抗争なんじゃないかって言われてますよ。ほんと10年前じゃん。桐生さんがいなくなってからの登場会はいろいろ揉めてましたからね。他に聞きたいことはありますか？もう大丈夫。そうか、ありがとう、助かったよ。メルトモになろう。いえ、今後も田村さんほどじゃないですがネタは提供しますんで、いつでも来てください。てか桐生さん携帯持ってんの？桐生さん能力強化できます。携帯持ってねえわ。ダメだ、メルトモになれない。お、近づいたんかな、多分。おめえ何してんだ？店に何か用があるんですかね？オーナーの和樹に用があるんだ。なんと、どこの組のやつだ？無所属。俺らは誰の世話にもならねえんだよ。何の話だ？俺は和樹を探してるだけだ。どの組の人間でもない。たげんなよ、俺！
一目見りゃわかんだよ。どこどう見たって極道マンだろうが。てめえ何企んであがる。和樹さんに何しよってんだ。おいおい、別に俺はお前らと喧嘩するために来たんじゃねえんだよ。なめんなよこれ。ヤクザって言えば何でも片付くと思ってんじゃねえぞ。ああ、この町でもな、ヤクザの言いなりにならないで自分の力だけで一生懸命生きてる奴らもいるんだよ。少なくとも和樹さんはそうやってのし上がった。それとこれ関係ないじゃん。ヤクザに和樹さんの邪魔をさせねえ。だから俺はヤクザじゃねえって。人の話聞かねえやつだな。うるさい。俺はこの店命がけで守るんだ。いや、スターダストの男やってらんねえよ。おいよ、命がけで守ってくれるんでしょうね。その言葉信じますよ。ドーンドーン、ミスったわ。おい、店命がけで守るんだろ、言うこと守れよ。でめおい、もう一回やろう。再チャレンジ。ダメだ、俺の動体視力じゃ間に合わん。浮いた、うれ、おい、ちょ、俺青いやつ覚えてないんだって。うれ、おい、やべ、痛い痛い、ちょ、回復ダメ、バイバイ。おら、何やってんだお前。すいません、カズさん、イケメソ、このヤクザが。堂島の桐生さんですか。はあ、失礼しました。風間さんから伺ってます。どうぞ中へ。おい、唾吐いとけ。ペッてペッてやっとけ。ペッて、ホストクラブね、いかにも。あら、女の子2人に対して男の子1人ですか。従業員足りてないのかな。中2階のお席でお待ちください。すぐに和樹さんが向かいますので。そうかい。あれ、結構オープンなんだね。仕切りとかないんだ、隣のお客さんとかと。すいませんでした、俺てっきり。いや、俺のミスだ。本当に、なんてお詫びすればよいか。まあまあ、店守ろうとしたんだから。それよりお前、風間のおやっさんとはどんな関係なんだ。ええ、ゆうや、外してくれるか。はい。風間さんには、この店開いた時から世話になってます。みかじめも取らず、商売のいろはもわからない俺に、いろいろ教えてくれたんです。今この店があるのもあの人のおかげです。そんな風間さんが先日店にいらっしゃったんです。なるほど。大事な人を迎えたいからこの店を使わせてほしいって。なんか組の方には秘密ということで。そうだったのか。それでおやさんは。先ほど連絡したんですが、例の会長の件で身動きが取れないと。会長の件、何があったのか。ええ、東条会三代目世良会長が。え、殺されたんです。何。昨日の深夜のことです。犯人はまだわからないんですが、ニュースでもさっき。え、西、何が起きてるんだ。わかりません。あのさ、100億か。堂島組長が亡くなって10年、今じゃ同じ東条会の組同士が水面下で町の利権食い合いしてるんです。堂島組を引き継いだ直後の風間組は一時期大きな力を持ちました。
他の組も手出しができないでいたんですが、数年前内部から裏切って風間組を割った人がいたんです。誰だ？それは…おら、オーナー出さんかい。やば。いや、なんかさ、錦がさ、100億が、あだこうだ、つってたじゃん。やっぱそう、それがさ、現代だよね。10年前じゃなくて。じゃあ錦なんじゃねえの？とは思ったり、思わなかったり、ラジバンだりと。すみません、桐生さん。これはこれは、ようやくオーナーさんのお出ましですかい。島野さんのところの方ですね。まあね、うちらちょっと飲ませてもらおうと思っただけやねんけど、そこの兄ちゃんが帰れなんか言うもんやから。てめえら、みかじめ背びりに来たんだろ。ああ、いいよ、今日は飲みに来ただけやから。嘘だ、酒飲ませろって言うとるだけやろが。すみません、大事な客人が来てるんです。今日のところはこれで。まいったな、ほんま、そんなつもりはなかったんやけどね。和樹さん、何やってんすか。俺はやっぱり納得できません。そんなクソみてえな連中に金払うなんて。ゆうや、ゆうやは間違っ、クソやと。おいこらガキ、今わしらんことクソ言うたんか。言葉が足らなかったぜ、クソイカだ。なめんなクソガキ。ゆうや、わおほー。カズキ、ユウヤってやつの言う通りだ。こんな奴らに金を渡す必要はねえよ。はい。ふざけとんのかお前ら。おい、偽ごとぶっ潰せ。おいおい、おら、教頭ってやつですか。へー。おい、ユウヤ、カズキ、備品借りてくぜ。おれおれおい、おれ、店の備品最高。店の備品最高。なかなかやるじゃん。うい、さよなら。備品キャッチ、いきまーす。さよなら。周りのやつら倒してえな。お、同数だ。おい、うれ、やったねこの人。これは一線超えたよ。また10年刑務所行きかな。ガキンチョかよ。おれ、これが現実、大人の力。もうよっしゃ、結構大変でした。思い出した。あんた、道島の組長を殺して無所行った。こりゃ島野の親父に最高の土産ができたわ。キリさん、お、シンジ、田中のおじさん、シンジ、いや、うま、何やってんだこんなところで。島の組の縄張りじゃねえだろ。次はねえぞ。いい、痛そう、手が。本当にお久しぶりです。そこじゃない。出世したようだな、シンジ。出世っていうか、キリュウさん、さっきの続きなんですが、風間組を裏切って内部を割った人。はい。シンジ？錦山さん。あ、びっくりした。錦だと。関西の5代目、近江連合の本部長、寺田をバックに、錦山さんはずっと独立の算段してたんです。ああ、言ってたね。近江からもらったって。俺は今、錦山組の射程頭なんです。
どういうことなんだ。兄貴、錦のおじきはもう昔のあの人じゃなくなっちまったんです。だから風間のおやっさんは心配して組の様子を見張るために俺を錦山組に送ったんです。信じ、おやっさんは俺に話があると言っていた。すぐにでも会えないか。封筒の開け方。本部で三代目の葬儀が、おやっさんもその場を離れることはできません。それに100億の件もあって。何の話だ。登場会の金庫から100億抜かれていたそうなんです。やばいよな。緊急幹部会でその話が出た直後に三代目が殺されました。おやっさん、明日は葬儀場にいるんだな。ええ。まさか行く気ですか。でもまた島の組の連中に見つかったら。和樹、言うだけ無駄なんだ、こういう時のこの人は。目の前で言うな。ちょっと恥ずかしいから、そういうの言われると。目の前で言うな。エンカウントについて、路上では喧嘩をいかんにかいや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 。なるほど。あ、これ話しかけたらいけるって感じ。10年ぶりのシャバだってのに早速こんな騒ぎに巻き込まれるなんて、さすが兄貴。悪口。バカ言え。俺は無所でもずっとおとなしくしてたんだ。喧嘩なんて本当に久々だ。本当ですか。兄貴から手出さなくても喧嘩売られたりしてたんじゃないですか。おっしゃる通りです。最初のうちはな。だが挑発に乗らずに無視しているうちに向こうが根負けしちまった。おかげで模範囚になり10年で仮出所だ。あの喧嘩っ早かった兄貴が10年間喧嘩ゼロとは。ま、そんなところも兄貴らしいですね。全然おかわりなくて安心しましたよ。変わってないか。あれ、どうかしました。実はここに来る前、ある男から MAJIMA な、すっかり弱くなっちまったって言われてな。自分でも技の衰えを実感していたところだったんだ。そうですか。でも兄貴のことです。すぐに昔の感覚を思い出して10年前みたいにキレのある技を出せるようになりますよ。だといいんだがな。それで葬儀会場の件ですが、登場会の連中が大勢いますから、兄貴の正体がバレるとまずいことになります。うん。正直何が起こるかわからないですから、できるだけの準備はしておいた方がいいですよ。もう準備はできましたか。ノー。めちゃくちゃ回復とか買いたい。そうですか。では準備ができたらまた声をかけてください。はーい。おい、スタンドマイクだ、歌おう。よし。 We're making the road, breaking the walk of others といったところで、まあまた次回かな。錦じゃないわ。あそこの本部、登場会の本部に行くのは。あ、でもあれだわ。これここでアイテム売ったりしようかなって思ったんだけど。行けるとこは限られてますね。じゃあなんかこの中でできる回復アイテム買ったりとかを裏でしとくんで。はい。じゃああれっすね。次回行きますか。ということでまた次回よろしくお願いします。ありがとうございました。We'll be right back.